おはようございます。今日は横浜県横浜市にいます。あ、おはようございます。大丈夫ですか？大丈夫です。どうも、マスケです。総称と言います。ありがとうございます。会えた、めっちゃ嬉しい。マスコです。あ、はじめまして。まずさ、もう飛んでる際なり飛んでるところにしたい。あ、そっからですか？もうめっちゃ前からじゃないですか。そうっす。ジャクソン号も生で見れたよ。オールジャクソン号。ジャクソン号。あの苦渋の決断で直したという。直しました。しかも1日で直るっていう。ね、すごいっすね。はい、嬉しいですね。僕も当初、誰も知り合い、まあ、2人くらいしかいなくて、その方とはもうすぐ行こうと思ってたんですけど、ありがたいことに、コウスケさんのように、後から声かけていただくことになって。屋根ついたところで。ああ、そうなんですね。ごめんなさい、重たかった。いや、嬉しい。これからまた移動しないといけない。まだでも、ちょっとだけ今日、栄区の方に行って、また明日の昼に横浜駅戻ってきて、で、そこから青田の方に行って、東京に入るっていう感じですね。自転車は持ってくんでしょ？自転車は持っていかないです。あ、持っていかないんだ。なんかあの、シャリで旅してるやつみたいな感じになってるんですけど、そうですね、僕的には靴磨きなんで、でも私修行の手段として使ってて、で、ね、でも海外行くときは、まあ、長居する国とかでは自転車買うと思うんですけど、持っていくのは難しそうですね。そうなんだ。じゃあもう、あれだ、身一つで。そうですね。身一つ、仕事道具だけ持って。やばい、すごいね。楽しみにしてます。いや、嬉しいです。ありがとうございます。ありがとうございました。またここ来るときは教えてください。ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございます。今日も朝から昼にかけて横浜駅周辺で2軒靴磨きさせてもらって、そしてずっと YouTube とかインスタ見てくれてた人がわざわざ差し入れ持ってきてくれたりしてね、やっぱりそうやって毎日 YouTube アップしたりするのも意味があるんやなと、底辺 YouTuber なりに見てくれてる人がおるんやなって思いましたね。もうさっきずっと見てくれてた人なんて写真撮るとき、もう嵐と写真撮るときみたいな感じでしたよ。もう僕6人目の嵐かな思いましたもん。だから、まあこういうのがあれば頑張って編集した甲斐があるなって思いますね。頭ちょっと見て。いや、ありがとうございます。こういうこと？ありがとう。めっちゃ久々っすよね。まあ、たけしさんと一緒に今は、いつだっけ？ 2 年前じゃないですか。2年前。こうなっちゃいました。いや、楽しそうだなぁと思ってる。羨ましいなって。いやまさかカンボジアで会った縁がこんな感じになるとは。そうね。そうしちゃったらもう止まっちゃうから。気にしない。じゃあ、パパも背中撮ります。え、何撮るの？パパも背中撮ります。はい、どうも。スーツじゃ、T シャツで行ける。外資系なんですね、ほんまに。うん。あれ？ショウゴさんが、あ、僕どうやって行こうと思ってたら、なんか原付借りれんだみたいなのがあって、原付屋のおっちゃんに値段交渉してくれたの覚えてます。そういう下目。4人で借りたんだよ、確か。4人で。
台乗りで、あれで、しかもあれですよね、あの、それあれだ、カンボジアじゃなくて、いや、違う、ベンメリア、ベンメリア、ベンメリア、プレミアはね、あの、俺が帰ったと思って、ベンメリア宮殿ですよね。あれ、遠かったね。あれ、帰りにパンクしたの、俺、こういう。もうあのパンクした時、終わったって思いました。終わったね。まさか、その辺見たら直してくれると思わなかったけど。その辺、おっさんが直してくれたんですよね。そうそう、しかも、ただね。もしもし。はい。もしもし。お腹すきました。ご飯できましたか。ご飯できたよ。今作ってるわ。今作ったん。今作った。今日のご飯なんですか。今日これよ。これ。これ。わ、美味しそう。誰が作ってくれたん。くれた。パパよ。パパ作ってくれた。みんなが作ってくれた。よいしょ。じゃあまた後で。また後でありがとう。ふっふっふっ。いい匂い。いいな。いいな。